インコース変化球決まりません。打ちました、流しました、ヒットになった。これでマルチヒット、ツーアウトランナー二塁一塁。さあそして打席にはおこのぎ入っています。さあ勝ち越しは防ぎたい場面です。序盤で簡単に主導権を奪われたくないですから、しっかり抑えておきたいですね。なるほど、そうですよね。まず最初のボールを決めていきました。この球は外れました。3球目は何で来るか。ストレート打った、抜けた、セカンドランナー帰れば勝ち越し、ホームに送球、センター前ヒット、これでマルチヒット。ここは確実に目を積んでいきたいですね。まあ、そして次は警戒すべきバッターが相手ですから、配球には十分注意が必要だと思いますね。そうですね、さあ気をつけていきたい。浅村が打席に入っています。センターへ持っていった、ワンバウンドヒットになった、あっと強い当たり取れない、サードランナーがホームに帰っていきました。そしてセカンドランナーも三塁回って、今ホームイン、中継にボールが送られる、ファーストランナーもホームイン、イーグルス勝ち越しました。6対3になりました。ファイターズさらにピンチは続きます。ここは抑えておきたかったんですが、タイムリーを打たれてしまいました。踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。リードをあっという間に取られてしまいました。この序盤の展開です。まあ、ここは踏ん張りどころでしょうね。まあ、そしてこのバッターはチャンスに強いですから、しっかりと自分のピッチングをすることですね。その警戒すべき島内がバッターボックスです。インサイド落ちました、切れました、ファウル、抜けていれば貴重な追加点というところでした。さあ外してくるのか、インサイド落ちました、これはどうか、一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回イーグルス貴重な得点が入りました。6対3、イーグルスが勝ち越しに成功しています。2回裏に入ります。7番から始まるファイターズの攻撃、渡辺が打席に入ります。ファイターズビハインドで迎える2回の攻撃です。ミッサー、まずは塁上を埋めていきたいですね。まあ早い回で追いつければね、この後の展開も変わってきますからね。そうですね。初球ストライク、得意のボールでストライクを取りました。ありますね。確かにキレがいいように感じますね。ノーボール2ストライクです。バッター、ぐんぐん打球が伸びている。伸びて、ワンバウンドヒットになりました。バッターランナーは二塁到達。先頭バッター出ました、ファイターズ。ノーアウトランナー二塁です。さあそしてバッターボックスには鶴岡が入ります。さあ得点圏にランナーを置いています。ピッチャーを助ける意味でも早めに返していってあげたいですね。なるほど、そうですね。ファウルになります。ここはバントを警戒する守備体制。インサイド落ちました、ヒットになった。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。1点返しました日本ハムファイターズ。6対4になりました。ファイターズなおもチャンスです。ご覧いただきましょう、タイムリーが出て点差を縮めます。
こういう場面どんどん打てる雰囲気が出てくるとチームにも勢いが増しますからね。ここで得点が入りました。そして打席には谷内が入っています。さあチャンスが続きます。まあ、ここでつないで1点でも返しておきたいところですね。なるほど、そうですよね。送ってきた、あーっとファウルです。ここはバントを警戒するし、送りバントだ。左方向へ転がした、ピッチャー取った、一塁アウト。見事送りバントを決めました。ワンアウトランナー三塁です。さあそしてバッターボックスには杉谷が入ります。さあアウトカウントが一つ増えましたがチャンスが続きます。まあつないでいますからここでしっかり得点して差を詰めておきたいですね。なるほど、そうですね。次が2球目、変化球打った、ショート正面取った、一塁アウト。その間にサードランナーホームイン。ファイターズ1点返しました。6対5になりました。1点差に迫りました。打席には2番バッター西川。ファイターズ点差を縮めてきました。ファウルになります。今のファウルの感じだとタイミング合ってないですから、他の球種を狙っていたかもしれませんね。打ちに来ました。ワンボールツーストライクです。さあ勝負してくるのか。変化球空振り、スリーアウトチェンジ。しかしこの回ファイターズ点差を縮めていきます。2回の裏6対5ファイターズが1点差まで追い上げました。これから3回イーグルスの攻撃です。一方ファイターズはピッチャーが変わります。斉藤がマウンド上に上がっています。序盤での交代ということになりました。小宮山さん、序盤から大きく失点してしまいました。巻き返し期待ですね。この状況であれば本当に打線に感謝しないといけませんよね。切り替えていきましょう。初球ボール、切れていきます、ファウル。さてこのウィーラー、どういったタイプのバッターでしょうか。まあ、山を張るのがうまいバッターですね。特にチャンスでの読みがいいですね。ああそうですか。打ちました、痛烈。ここもファールです。打ちました、このフライはヒットになりそうだ。ワンバウンドヒットになりました。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。バッターボックス銀次、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球ボール、ここはゲッツーを取るようなピッチングがありそうですね。なるほど、さあそういった配球で攻めてくるのか。お
それで追い込みました、まあ、次はボールでもいいわけですから、インコースのストライクからボールになるような球で勝負ですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。さあ4球目は何か。ファウルになります。低めの変化球です。バッターは今日 DH に入っているブラック。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。ワンアウトランナー一塁です。これが1球目。初球は打ち、初球からカットボールを投げてきましたね。なるほど、そうですか。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。ファウルになります。ワンボールツーストライクです。打ちました、痛烈。これはショートライナー。ツーアウトランナー一塁と変わります。打順は8番島。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。ツーアウトになっています。アウトコースボール。これは手が出ないか。インコース、これは外れます。変化球タイミング合いません。ツーボールツーストライクです。見逃し三振。スリーアウトチェンジ。ランナー出ましたがイーグルス得点はありませんでした。6対5イーグルスが1点をリードしています。今後ですね、中盤以降の試合展開、非常に楽しみですよね。本当に楽しみですよね。最初は変化球できました。見送ってストライク。ストライクになります。ワンボールツーストライクと追い込みました。ここは釣り球をしっかり見極めたいですね。なるほど、そうですか。変化球空振り、ワンアウトです。バッターは今日 DH に入っている中田。原島、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。ファウルになります。スライダー狙いかもしれませんね。タイミング合ってますね。はい。空振りになります。ノーボールツーストライク。打ちました、取った。一塁送球します。ツーアウトになりました。先ほどは期待に応える見事なホームランでした。配球はご覧の通りです。
アウトコース見送っています。チェンジアップ空振りです。これが3球目。変化球は外、ワンボールツーストライク。これはバット出ず三振です。スリーアウトチェンジ。反撃したいファイターズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。3回終了6対5、1点リードはイーグルスです。回は4回の表に入っています。イーグルスの攻撃、バッターボックスには9番田中、先ほどの打席はライトへヒットを放っています。ファイターズ1点ビハインドで迎える4回です。さあ小宮山さん、中盤1点差ですから、しっかり抑えていきたいですよね。そうですね、この辺りからちょっとしたミスが致命的になってきますからね。そうですね、さあしっかり抑えていきたい。2球目は何で来るか。高めに決まりました。ライト線フェアです。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。ここはうまく引っ張られてしまいました。これは変化球を完全に待ってましたね。さあファイターズ得点圏にランナーを背負った場面です。こういうところでの無駄な失点はしたくないですからね。集中していきたいですよ。なるほど、そうですね。さあそのマウンド上の斉藤、このピンチをどう切り抜けてくるのか。やはりランナーがいると初球も慎重になりますね。なるほど、そうですか。